肉はまだ冷たい状態です。そしたら肉入れます。この音が大切です。でちょっと下ひっくり返す。美味しそうな焼き色です。ジューシーで美味しそうですね。はい、こんにちは、シェフのファビオです。今日はタリアータを作っていきます。はい、それでは材料紹介です。牛ロース、ルッコラ、塩、オリーブオイル、パルミジャーノレッジャーノです。はい、それでは今日はイタリアの基本シリーズということで、久しぶりにタリアータを作っていきます。でタリアータという料理は、イタリア語でタリアータっていうのは切ったっていう意味なので、スライスしたお肉料理のことをイタリアではタリアータと言います。今日はですね、スーパーの肉を使った、絶品のタリアータのレシピをこれから早速やっていきます。はい、それではまずイタリアの基本的なタリアータの材料は赤身肉を使うということと、ルッコラと、あとはパルミジャーノレッジャーノチーズで、味付けが塩とオリーブオイルだけっていうのが、これがもう本当にザ・クラシックのタリアータの材料です。で通常はタリアータはこの、3、4センチぐらい厚みがあるお肉で火を入れていくっていうのが、一般的なタリアータのやり方なんですが、今日はスーパーで買ってきたもう薄切りの普通のステーキ肉です。でこれは牛ロースなんですが、赤身肉でやるのが、特におすすめで、サーロインでもいいし、もも肉でもいいし、ヒレでやっていただいても大丈夫です。でこの付け合わせのルッコラはですね、苦みがあってちょっとごまのような風味があるので、とてもイタリア料理の基本で美味しい葉野菜なんですが、ルッコラが手に入らない場合は、日本だと春菊とか、あとはちょっと苦みのある葉物がおすすめなので、水菜とかルッコラがなかったらそういう野菜で代用してやってみてください。で次は、材料にはなかったんですがバルサミコです。でバルサミコはですね、クラシックなタリアータも、ルッコラにかけるっていうことがあって、で今日はですね3種類バルサミコをちょっと年代別に準備してみました。でこの今僕がすくってるのが一番熟成が軽い、もう数ヶ月から1年もののバルサミコ酢と言われるものです。これはスーパーに売ってるバルサミコ酢で、シャバいで酸味が強いのが特徴なので、これはこのまま使うというよりは、ここに蜂蜜入れたりとか、ちょっと火を入れてオリーブオイルと合わせてソース状にして使うことが多いです。でこの真ん中のものがですね、2、3年熟成のもの、さっきよりは軽くとろみがついてる。でこれは酸味が効いてるというよりは、もう甘みも自然についてるものです。で僕が持ってるバルサミコの中で一番熟成しているものが25年ものです。25年ものバルサミコだと、もう蜂蜜のような、もう濃縮したもう還元ベースみたいな、これはもう料理の仕上げにちょっとかける感覚で使うことが多いです。で今日最初の紹介で赤身肉がおすすめと言ったんですけど、このタリアータっていう料理は、油の甘さじゃなくて肉のうまみを味わう料理なので、赤身の方がですねうまみを感じやすいので赤身を使うということと、あと今日の一番のポイントです。通常お肉を焼くときは常温に戻すという作業が入るんですが、今日は冷たいまま焼くことが一番のポイントです。でそれはですね、この見ていただければ分かりますが、肉がものすごく薄いので、もう強火で焼き付けると一瞬で火が入ってしまいます。であとは弱火で焼いてしまうとですね、どうしても肉に焼き色がつく前にもうウェルダンに火が入っちゃうので、もう冷たい状態でやるのが今日の一番のポイントです。でプラスですね、いつもは肉に塩を打って脱水をさせて、すでに下味を入れてっていうことをするんですが、タリアータっていう料理はイタリアもそうなんですけど、基本的に塩をして焼かないんですね。もう塩すらしないで焼いていくっていうのがイタリアの作り方で、塩をしてしまうとどうしてもやっぱ水分が出て焼き色がつきづらい原因になってしまうので、今日はもう焼く時に焼きながら塩を打つというやり方をしていきます。でタリアータを焼いていく時は一番おすすめなのはやっぱり鉄フライパンとか、このステンレスのフライパン、要はこれがおすすめな理由は、フライパンが熱を蓄えられるので、ものすごい強火で一気に焼き色をつけたりということをすることができるので、もうあれば鉄フライパンかステンレスがすごくおすすめなんですが、今日は薄切りでやるというのと、そういうフライパンがない人用にこのフッ素樹脂の普通のフライパンでやっていきます。あと今日1個あるとおすすめなのが、ちょっと氷水を準備するということです。でこれは肉を強火で焼いていくと
もう中に火が入りすぎてしまう原因を断ち切るためにちょっと氷水を準備しておくと、さらにクオリティの高い、いいお肉を焼くことができます。それではまずはですね、フッ素樹脂のフライパンは空炊きはできないので、お好みの油です。でこれは僕オリーブオイルで入れてますけど、これサラダ油でも牛脂でも何でも大丈夫です。でまずは少し多めの油をフライパンになじませて、でこの状態で初めて火をつけて、やや強火でフライパンを熱くしていきます。で周りからほんの少し煙が上がってくる手前ぐらいまで火力を上げて、そこで肉を入れるというやり方をしていきます。でもう間もなく焼いていきますが、肉はまだ冷たい状態です。そしてこのお肉はペーパーでしっかりと水分を拭いた状態です。はい、そしたら周りから軽く煙が出てきたので、そしたら肉入れます。肉を入れたら塩です。この音が大切です。でこの状態で焼く時間30秒ぐらいです。でちょっと油がある方に肉を傾けて揚げ焼きをする状態で、こんな感じです。これで焼き色をつけていきます。でちょっとしたらひっくり返す。でひっくり返したところにも塩。これでもう一気に焼き付けるイメージです。はい、そしたらもう30秒ほど、美味しそうな焼き色です。30秒ほど経ったので火を切って、一回これ氷水に揚げていきます。で今ものすごい強い火で焼き色をつけたので、もうですねそのまま盛り付けちゃってもいいんですが、できるだけ柔らかく味わいたい、しっとり味わいたいので、ちょっとこの熱を遮断させることによってよりですね柔らかい状態でお肉を食べることができます。肉はちょっと触ってぬるくなってきたら、もう一回最後にですね焼き色が甘いところに強火で焼き付けて切り分けという感じです。で今肉を休ませている間に、付け合わせのルッコラです。このままもうちょっと切ってお皿に盛り付けるでもいいんですが、シェフがやる下処理はですね、ボウルとかにちょっとオリーブオイル入れて、あと塩ちょっと入れて、でこの中に軽くルッコラくぐらせる。もう本当に軽くちょっとつけてあげると、そうするだけでルッコラにツヤが出るので、これもつけすぎだとべちゃべちゃになっちゃうので、こんな感じで光沢のあるルッコラのサラダです。でこれは今肉を氷水に当てて休ませた状態です。で肉の表面がちょっと濡れてる状態、これは肉の中の水分が浮き出してきてるので、今ちょうどいい火は入っている状態なんですね。で触ってみるとしっかり柔らかくて、まだ中が軽くレアぐらいの状態です。でちょっとひっくり返して、でこれが焼けてる面です。なので最後にこのちょっと焼きが甘い部分だけを強火でさっと焼いて、そのまま切り分けです。でロースのお肉の場合はこの周りに油がついてるので、これはもう全然気にすることがなくて、最後切り分ける時に外すということをしていきます。で油も薄切り肉でちょっと焼いただけなので、このままで大丈夫です。それではまた油が熱されてサラサラになってきたので、手かざしたらしっかりフライパン熱い状態です。そしたら焼きが甘い部分を最後にさっとです。10秒ぐらいでちょっと傾けて揚げ焼きにして、はい、これでいい感じに肉に焼き色がついたので盛り付け入れます。でこの油の部分掃除していきます。でこの油の掃除はですね、包丁でやってもいいですし、もう手でも剥がれちゃうぐらいの感じなんで、軽く整えて油外す。油好きな方はそのままでも大丈夫です。であとはですね、タリアッタ切る時にこのままバスって切っちゃうと、どうしても断面とか見えなかったりとかするので、ちょっとそぎ切りにスライスにするのがポイントです。
で中はですねこうやってレアな状態がタリアータというお肉です。でも焼き色はしっかりついてる熱い状態です。はい、これで盛り付けていきます。スカイレディパルミジャーノとパルサミコかけて、はい、これでスーパーの薄切り肉で作るタリアータの完成です。はい、いただきます。うわ、ジューシーで美味しそうですね。ジューシー。これは美味しいですよ。タリアータです。でこのタリアータっていう料理はもう本当にですね、肉の中の火入れはレアか、もうやってもミディアムレアぐらいで、肉のこの赤身うまみを楽しむ料理なので、ちょっとですね半生気味で食べるのがおすすめの食べ方というか、イタリアのフィレンツェとかに行くともう肉の火入れって大体こういう感じで、これがですね本当に美味しいので、スライスにしてこの火入れでやってほしいですね。でお肉がやっぱりちょっと火入れが甘いと心配される方がすごく多いとは思うんですけど、これはお肉によって全然その認識が違って、牛肉っていうのはもう基本的に菌は肉の表面についているものなので、そこを焼きますと、で中の部分はほぼ無菌状態っていうのが牛肉なので、牛肉はレアとかミディアムレアとかちょっと赤めで食べても全然大丈夫です。でも豚肉とかだとお肉しっかり加熱しないとそこは菌がいるのでっていうことで、肉によってやっぱり違うので、でも牛肉は少しレアで食べても大丈夫なお肉です。で今日はですね、僕直前にもうスーパーに行って選んできた薄切りのステーキでできる焼き方ではあったんですけど、厚みのあるお肉の火入れをした動画は他のものもあるんですけれど、もっとですね牛肉以外の火入れ、ラム肉とか、いろんなイタリア料理っていろんなお肉を焼いていくんですけど、そういうものを見たいっていう方はですね、今ファビオ飯公式アプリの方で、ラムラックの掃除とか火入れの方も、動画出してるので、よかったらチェックしてみてください。はい、ごちそうさまです。で今日のこのタリアータなんですけど、本来タリアータはもうちょっと焼くのに時間がかかるんですが、今日のはもう5分ぐらいで仕上がってしまう気軽なタリアータになってるので、よかったら作ってみてください。はい、いつもコメントありがとうございます。楽しみに拝見させていただいてます。はい、それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあねー。